大阪まで行ける池田を作れー。池田さん誰？人間で人間で大阪まで行ける池田つけるどんなんや別に池田を作ってもいいのね。どういうこと？一回説明して池田さん今回は大阪まで行ける池田さんを作りたい。そんで誰なんだよ。そもそも池田さんっていうのは乗り物のことなんですけど。いいよ池田。最初通るからやそんで池田を作る新幹線乗せよ。大阪まで行けるイカダを作れ。納得できんのこれ。これね。イカダね。じゃあなんか池田が強すぎて大阪までがちょっとなくなってた今。弱くなってるわ。池田の方が強い。弱くなってる。ということで我々3月24日の日曜日に大阪でオフ会をやるんですけども、その時に大阪まで東京から向かわないといけないと。いうわけなんですけども、そこまで行くのにやっぱお金がどうしてもかかってしまう。えぐいよ。えぐいかかるやっぱ。新幹線往復3万だとして、7人いるから21万だって。そんな俺らには払えないと。だから今回イカダを作って無料で大阪まで行っちゃおう。え？でも川下るときお金かかんない途中で。いや大丈夫です。川は料金所ありますね。ないの？ないんだ。ないの？やっぱ高速とかって料金所あるじゃん。ある。高い。川もあると思うじゃん。調べたところ無料です。サメが途中から出てこない？いやサメは通ってこないらしいです。このあのイカダには。お前さ。サメいねえのよ。途中でペーン。そのペあのイカダにはそのペあのイカダには。外れちゃうなんか。俺もこいつ喋んなよ。元気で。喋んなさ。僕入れて。調べたところによると、今ここに多摩川にいるんですけども、まず多摩川から東京湾に向かいます。まず今出るの。あ今は出ないよ。3月24日に大阪がオフ会があって、それに備えて1回練習してこうっていう。ああ、だから作って、イカダ作戦。イカダだけ完成させといて、そいつで当日向かうってことですね。そうです。なるほどね。なるほど。じゃあ今回は予行練習みたいな感じで、はい。イカダを作っていきたいと思います。よろしくお願いします。じゃあ早速作っていきましょう。お願いします。お願いします。あ、ということで、イカダ作っていきます。なんかこのペットボトルたち、家から持ってきました。はい、え、もう足りる？あ、あのね、あとこれが3袋。あるんだ。すごい貯めたね。4ヶ月分ぐらい貯めてるから。あと見てあれ？ぬるっとぬるっとなってて。バスタね。これが小平の体操。よろしく。あ、所沢の体操みたいなね。いや、まあ、体操じゃないんだけど。謎だ。あ、剣が中指やっちゃったよ。ヒロ、お前今日使い物になんないんじゃない？あ、作りは全然できるよ。ちゃんと働けよ、お前。指折れてるか知らねえけど。え、だから大丈夫。働きゃするよ、ちゃんと。うん。いろいろと気は使って。中指立てんな。やばい、お前。やばい。やばい。立てたくて立ててない。やっちゃおうか。じゃあ、立ってやばいよ。曲がんない。曲がると、違う、怖いな、お前ら。じゃあ、グーにしてこっちに見せてみて。こうやって。曲がんねえんだよ。いい加減にしろ。曲がんねえんだよ。こっちに入ってんだよ。危ねえぞ、お前。怖えぞ。皆さん、やっちゃってください。やっちゃいますか。お前、弱いんかよ。これで。見た目だけなんだよ。これで弱い。中身は変わんないのよ。楽しいから酒飲みに行こうお前ら。投げんな。いつ完成すんだよ。始まってもね。やばいやばい。喋ってる間に完成してくるから。どうやって作ってく？まあもう一列に組んでガムテープでぐるぐる巻きにしてるんじゃん。そうしてこい一回。ってことでさ、あと3袋車にあるわけやん。取りに行こうぜ。あ、いいよ、降りてみろ。いや、降りてみろ。じゃんけんで行こう。ガム負け2人。行きます。待って、3、あれ何個ある？3袋だから。2でいいんじゃない？1人でもいけるよ。2人でもいい。せーの、最初はグーチョキパイ。あ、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 頼むよ。うわじゃあ行ってくるよ。なんかもう一旦一人想定で作った方がいいかも。いや、そうね。え、これってさ、みんなででかいの乗るんじゃなくて一人の乗るの？あの、ちっちゃい船7台で行く。あ、そういうこと？いや、多分足んないよ。あとちょっとやばい、あのキャップがないのが多いよ、やっぱり。いや、そう。例えばだけどさ、2つ1組のさ、やつをいっぱい作って後で合体させればいいんじゃない？だからもう並べなくていいよ。だからもう今こう、列ってこうやって組ませたんだけど、これ一回作っちゃいます。ああ、でもそれ全部まとめると中とか抜けちゃうから。ああ、今こういうの作ってたんですけど、これを何個も作っていきます。じゃあ後で組み立てるって。そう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 。よっ、日本一。あの結構手骨折してるからターンやっちゃって。なら
対戦。いや、2本と1本で組み合わせてくるんですよ。こうやったんですよ。これ何？どこ、どこの部分？あー、あーすごい。お前そう。で、うわ、来た。お、で、これでも、こういけるわ。こういける。え、完成した。クリマタクト。え、クリマタクトっていうのは、あの、何がこう、なんか戦いの武器が必要で、で、あの、ウソップに頼み込んでこれ作ってくれって言ったのがクリマタクト。詳しいね、ウソップ。そういうとこだけ知ってる。そうそうそう。てか、待って。うん、あいつら遅ない？え、やばっ、見てくるわ。ちょっと、ハルコ、はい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 、俺はこんだけ頑張ってんのよ。だとしたら遅いな。やばいな。だってそんなかかんない、5分ぐらいだよね。いや、好きなのあったんじゃん。ダフー、あーぜやぜ、めっちゃ汚れた。やべえぞ、お前、バイカやめえぞ、お前。ユリカはやばい。めっちゃ汚れてんだけど。背中やばい。ヤッフー、ヤッフー、ヤッフーじゃないよ、楽しんでたのに最悪。一回ちょっとジャン勝ち確認しに行かない？あいつら、うん、遅い。さすがに行こう。30分帰ってきてない。だってこれやろうって言ったらコータだからな。5分で帰ってこれるとこに、うん、え、あいつリーダーじゃねえよ。誰も知ってないけど、うん、お前そんなこと言うな。そんなこと言うな、俺は慕ってるよ。ジャン勝ち一人が、ちょっと確認しに行こう。うん、いくよ、せーの、最初はグーじゃんけん、あいこで、あいこで、あいこで、あ、その二人でしょ。じゃあちょっとター確認してきて。オッケー。で、なんかあったらすぐ電話ちょうだい。うん、サボってたら引っ張りに来ていいよ。オッケー、やってくるわ。何引っ張りに。俺らこんな頑張ってんのに。いや、相当作ったからね、俺。え、そうだ、もう終わるよ。どこ、どこ、どこ探すの？あ、ちょっと見ろ。タ、タ、どこ探すの？タ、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 帰ってこい。やった、コータは実家にいないよ。コータ、実家そっちだよ、コータ。車間違えた。タ、ごめん、カメラ遠かったから。え、あ、帰ってきた。ええ、帰ってきた。俺探しに行ったのに。まだ車違うかもしれない。探してくる。た、帰ってきてる。押さえてこちら、30分待ってんね。マジやばい、急いできたんだけど、うん、これを見てほしい。これ見たら。なんで、なんで、どんだけ頑張ったか分かるし。どんだけ分かるしょ。塗っただけじゃねえの、そんな。塗っただけじゃない、マジで。来たな、ほら、後ろもここも。何それ、俺ってんの。いや、もうなんか大変な道だった、めっちゃ道が大変なのよ、あっちまでの。あ、そうな。ああ、マジで、うん、あんま語んねえけど、奥はタイが入ったの。うん、入ったというか通っただけ。いや、死ぬほど冷たいから。マジキンキンよ。これマジでやばいよ。あ、マジ。冬の川、恐ろしい。すでに水風呂よりも冷たい。うん、裸の説得力なさすぎるな。冬に見えねえんだよ。じゃあちょっともうほんと揃ったね、3袋、はい、追加で、はい、これあれば足りるでしょう。うん、じゃあちょっとみんなでまた作っていきましょう。はい、はい、ここからちょっとスピード勝負だね。スピードアップいこう。いや、マジやるわ。早送り。寒いな。ねえねえ、口ふさげる。ちょっと待って、鼻がやばい。じゃあ次うるさかった人、一回口塞ごう。ああ、言って。ああ、大丈夫。一番うるさかった人、口にガムテープ。じゃあそいい、お願いして。その5人で指させばいいんじゃない。せーの。数だ。数で。ごめんね、喋ってないやん。ずっとなかなか喋ってた。うるさかった、今の瞬間。うるさかった。カズがハルカのことはめようとしてた、ずっと。はお前。
えぐえぐっ、はっ、ダメじゃんお前。カズ言い訳しなよ。なんだよ、うん、そうだろうと思ったよ。俺ははるかのことを言うちゃんさんとしたの。あ、これだよ。あと思った以上に喋れんだ。ね、男子ちゃんとやって。女子かよお前。上ラ女子。珍しい中途半端なコーラ飲むやつ誰。いや、あいつだよ。後先考えず飲みやがって、ね、後先考えて飲めよ。それケイスケ君が買ってくれたやつ、グランピングの時に。いや飲んだやつやれよ。捨てろちゃんと。お前ケイスケ君のせいにしてるんだよ。いやいや、ケイスケ君が買ってくれたやつだよって。ねえカズ。そうだよ。ねえハルカ。そうだよ。俺ケイスケ君バカにする人はマジ許さない。マジ俺も許さん。そいつバップ。なんでお前もう外してんの。ねえ待って。何？全然足らんくない。だからそんな計算してんだよ。ちょっと待って。え、全然足らんくない。ちょ、一回もうここまでの量って上がったから、また3週間集めてここ戻ってこよう。え、俺ら結構集めたつもりでしたけどね。もう一人用の船しか無理だよ。あれ、え、どうぞ一人で作る。だからオフ会当日はちっちゃい船7台で行く。あ、それでいいんだ。あ、なるほど。だからそれまで約1ヶ月ぐらいあんのかな。まあ、あるあるある、そんぐらいあるから。貯めれば1ヶ月ちっちゃい船7台ってことは、あれ7必要ってこと。えぐいやん。でも学んだよ、これで2リットルの重要性が分かった。そう、2リットルのみんな飲み続ければいい。ガムテープ買いかね。普通にも一人がここまでやったな。今買っちゃいに行こうぜ。一人ガムテープ買いに行こう。あ、そしたら俺行くよ。じゃんけんなんじゃない。そのみんなずるずるずるじゃんみたいな。じゃあ俺行けないね、濡れてるから。あ、でしょ。カーってこうたらしょうがない。じゃあ俺らの中で二人行こう。え、勝ち？勝ち。勝ち？せーの、最初はグーじゃんけんぽい。あいこでぽい。よし。よしって何？あ、ああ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 あ助けないかと思って。ありがとうね。うん、じゃあ行ってくるよ、俺と言語で行ってきます。げんのいいんだろうね。立ってないでやって。お前あいつどう思う。ん、悪いやつだと思う。ん、悪いやつだと思う。なんか痛ない。なんかえ、あのさ、千と千尋のあの犬だよな。違う、ハウルの後ろのあれちの魔女の犬だよな。そっちよお前。え、剣だよ。違うよ。なんだよ。スマブラのあのファルコの銃だよ。あ、ファルコの銃。え、ちげえよ。ハウルの動く城の犬だよ。そうなん。そうだよ、このトビーばあちゃんがこう持ってく犬だよ。剣すいません、ファルコの銃だって言った。ちょ、一回話し合おうわお前。ねえ、ちょ、車来いよお前。待って、一回車来いよ。てめえも何ずっとカメラやってんだよ。普通だろ。当たり前だろ。最終的にさ、その誰が船乗るかをさ、指差しで決めるとかにしてさ、うん、あいつらのうちのどっちを指さされる。当たり前やん。ちょっとうまいこと。いや、ちょっと待って、カズが今んところサボりすぎてる。今気づいてきた。え、だって気づいてない。あいつペットボトルのゴミ取りに行って、うん、今ガムテープ買いに行ってるだけの人間だよ。わ、しかもなんかめっちゃ適当な仕事ばっかりしてるもん。そうで、あのゴミ箱取り行った時あったやん。うん、その時もえコート入ってよ。うん、あいつ入んねん。人にやらすだけやらして。ちょっとみんな話したいことがある。この後誰か一人がこの船に乗るわけじゃん。ああ、だからやっぱ一番働いてないやつを乗したいわけよ。まあそうだな。カズ、ああ俺もそう思ってた。今回はあいつでやろう。指差しでとかにして。うん、でこれは申し訳ないんだけど、カズを信じさせるために一回ターンみんなで指さそうって言うから。あ、そうしよう。カズには。え、でもカズね、言わなくても絶対俺刺すんだよ。ああ、いや、もう分かってる。ああ、もうそれだからターンをおとりにして、
みんなで数のこと指さそう。さっきも俺やってたもんな。ここを4人いればまずこの時点で勝ちだよ。うん、どうですか？オッケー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 、順調だよ。もう終盤終盤。親方、親方今日カメラ入るんですか？回転して、はい、回転して、はい、行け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 、カメラ行きます行きます。コータ送ってきたら、コータ送って、コータゲーマーを指気をつけて、これ接着分水ついたらこれ弱くなっちゃうから接着分しっかり、はい、行こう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 、どんどん行こう。一瞬カメラとカズだけ借りていい？はい、ちょっとごめんね、こっちでカズ。なんか一応ちょっとカズとケンゴ買い出し行ってくれてる間に、うん、まあ、どうこの後誰乗るんだろうなみたいな話になって、うん、ターが遊びすぎててターはめようって待ってる。だからなんか一緒にせーので指さすみたいなのして、ちょっと待って、ターのこと何か言いました。ニヤニヤしてるんじゃないの？違う違う、マジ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 、絶対俺やろ。違う、マジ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 、ターのことはめよう、マジで。指さしやめよう、指差しやめない？はめられることできない。なんで？俺とケンゴは買い足し行ってる時点で。違う、で、よく考えて、この話ケンゴにするんじゃん、ケンゴ、カズ、俺で3票獲得できる。もし俺が裏切ってたとしても怪しいな。マジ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 、え、マジで絶対俺やん。え、カズじゃない、タンゴとはめよ、一緒に。目が泳ぎすぎ一緒にターンのことはめようよ。ルールそっちが決めたのでいいよ。で、俺が決めるから。うん、逆にターンだと思ってるはるかとかに、はるかにしよう親方で頑張ってて、うん、あいつが一番頑張ってるから、あいつにしよう。まあ、ターンより軽いし、ね、うん、じゃあはるかにしよう、うん、そうしよう。じゃあ吸収しよう。うん、で頑張るぞ。はるか、完全に。なんですか今、うん、カズと話して、うん、やっぱりそのターンのことハマるみたいな話になったんだけど、うん、まあ、結果ハルカハマってもいいなってなって、ハマたいって、そう、うん、だからだからどうしようかなって。あ、大丈夫だな、今カズ呼んで、うん、お前は俺にしてないだろう。してないしてないこの後伝えようと思ってたな。いや、怖いから今来たんだけど、うん、どうしようかなと。意味わかんないもんな、普通に。だってお前普通にいや、カズにしようっつって、カズどうしようかって意味わかんない普通に。だからそれもう変えたしかないね、お前。違う違う、大丈夫大丈夫大丈夫、普通に大丈夫。マジでカズ、オッケー、マジで長いな。てめえ投げんなよ。ちょっと俺のことはめてんだろ、やっぱ。ちょ、お前見てなかった。なんつったの、あいつに。え、だから、カズのことはめって言ったけど、タラは、ハルカのことはめ。ちゃんと、うん、大丈夫そこ。それは言って。大丈夫な。ハルカが半分すぎて、こっち来てなかった。大丈夫か。大丈夫だよ。わかりやすい。ということで、完成した船が、こちらです。よいしょ、完璧、すごいね。結果一人用、うん、うん、まあ思ったよりちっちゃいとはもう言わせない、うん、ただその分頑丈にしたからめちゃめちゃ。そう、でもはるか頑張ってくれてたから親方で。いや、まあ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 、まあ、みんなもめちゃめちゃ良かった。いやいや、だからみんなの団結が見えた。そう、なんか俺も仲良くなった気がする、普通に、はい、そうだね。その中で誰が一番頑張ってました？この中で、うん、一番頑張ってたの、うん、カズ。ありがとうございます。カズ一番頑張ってた。おー、カズが一番伝わったと。これは買い出しとかペットボトル取りに行くの2回出てるから、そうそうそう、その画面にあんま映ってないから大丈夫かなって思ってたんだけど、確かに、まあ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 、まあ、ステイ短いから、そう、ステイは短いから、まあまあまあ、ありがとうございます。 MVP はじゃあ、まあ、ありがとうございます。素晴らしいですね。まあまあまあ、一番出るのか。まあでも、はるかと作り上げたみたいな感じだから、俺ははるかと、はる、まあ、うん、から声かけで突き上げたみたいな感じだから、ね、まあ、最終的に完成するのが勝ったから。うわー、まあまあまあ危ない危ない危ないよ。これをじゃあ実際大阪まで乗れるのかっていうのを試さなきゃいけない。そうだね、
一人用だから一人は乗んなきゃいけないね今日。まあだから実験みたいなこと、ね、試運転みたいなね。どうやって決める？なんかじゃんけんとかどう？じゃんけんか、うん、まあまあ指差しとか。指差しは危ないんちゃう？いやでもなんかいやいやでも指さしてでも結構さ、ね、だから乗せたい人を指さす。えだから MVP というか、まあ、すごい人を乗せたいが一番頑張った人。あすごい人、まあ、頑張ってない人もいいし。さっき親方からしたらどう誰なの？一応頑張ってたのはカズだから。まあ一応ね一応あ頑張ってたの、頑張ってたの、頑張ってたの名誉なことだから。えそうだよ、これに乗れるっていうの、うん、乗れない人もいるからね。そのやつも、まあ、ほとんどが乗れないから、うん、そうだって責任持ってこれで乗れた人は、まあ、その人の名前がつくから、うん、そうゴーイングはるかまるとか。はるかまるゴーイングいる？ゴーイングはるかまる今かって言ってたやじゃあもうせーので指さして一番票が多かったやつが今回の試運転ということで、うん、はい。じゃあまだ分かんない、スタートがここなだけで。そうだね、スタートがいいわ。じゃあはい、いくよ、せーので指さして。分かった、いきます。せーの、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 ヤジ、これに関してはヤジが乗んないと分かんないんです。ヤジが乗れれば全員乗れる。そう、そう、それで裏切りやがって。やっぱそうだったな。こいつマジでやがるか分かんないけど、一人呼んで仲間つけてもうお前だよ、それはもう。そうだよね、お前だよね。腹立ったこいつを一人一人呼んでみんなでカズのことはめようって話してたの、ケンコとカズがいない間にカズのこと呼び出して、はるかはめほら、そうそうや、仲間つけ出してた。そうだよ、こっちからこっち行った瞬間にヤジはめよう。そうめっちゃでもお前が一番悪さしてっからそうなんだよ。頼むわヤジ、はい、行きましょう。ちゃんと洗浄作ったから、はい、あそこあの入校証みたいなつけたからよっしゃ、これがねよっしゃ、こうやってね罰受けんだ人は。よっしゃ毎回こうやってお前、確かにありがとう、マジでありがとう。危ない、お前騙されようと思ったよな。俺もあいつにお前させって言われてんだよ。俺もあいつにだな。ああ、うん、着水、はい着水、袋か来たんだ。はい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 、まだ石に浮いてない。石に乗ってるだけ。こっから、押し出すから急いで上がってきます。はい、お願いします。頑張れ、頼んでヤジ。そのまま大阪まで行ってしまえヤジ。行け、ヤジ頼んだ、マジで。それではヤジ乗ってください。行きます。はい、頑張れ。おおおおヤジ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 、行けヤジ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 。言ったでしょ、冬の川は舐めちゃいけないって。舐めんなよ、うん、一応まだ冬だから無理やん、これじゃ。そうだよ、いけないって。てか、カズにしてくれよかったよ。次はマジ、はるかはめよう。
はい、ということでイカダ作りは失敗しちゃったんですけども、はい、3月24日の日曜日に大阪でオフ会あるので、ぜひ皆さん来てください。遊びに来てね。お願いします。概要欄に詳細入ってられるので、ぜひチェックしてください。はい。じゃあねー。びちょびちょで行くかも。びちょびちょで行くかも。まあ、イカダリベンジャー待っててください。はい。はい